こんにちは。今日は待機電力ゼロという面白い USB 充電器を手に入れたので分解レビューしていきます。こちらの製品、ベルキンのブーストチャージャープロシリーズの 67W USB 充電器です。見た目は普通の USB 充電器ですが、パッケージを見てみると、ゼロ待機電力でエネルギーを節約と書いてあります。最近の電気料金が上がっている中、待機電力ゼロというのは非常に魅力的に感じる方も多いかと思うのですが、他の充電器と比べた時にどれくらい待機電力が減っているのか、待機電力が減ったことによるメリット、デメリットがあるのかということを検証していきます。さらにこの USB 充電器自体を分解して内部構造がどうなっているのかも確認してみます。その前に今日のスポンサーの紹介です。どうぞ。新製品の設計が思うように進まない、生産体制を整えたいが時間がない、なんていう課題を抱えていませんか？今日はそんな課題を解決できる企業の九州店にやってきました。無線通信車載機器の設計開発、そして製造をコアとしている企業です。実際どうやって皆さんの課題解決をサポートできるのか見ていきます。まず最初に設計開発ルームにやってきました。無線通信機器の使用検討、無線回路設計、電子回路設計、プリント基板の設計、組み込みソフトの開発から機構設計までトータルで開発できます。実際に開発したものはこちらの設備を使って評価していきます。無線通信技術をコアにしているだけあってかなり充実していますね。次は生産ラインにやってきました。なんとクリーンルーム内に最新の生産ラインを保有していて、製造まで一気通貫、高い品質管理の下でやることが可能です。こちらは今実装ラインだけなんですけども、こちらの隣にさらに広い組み立てエリアがあります。ちなみにこちらの工場は地震の少ない長崎県にあるので、自然災害による生産ライン停止のリスクを低減できることも特徴です。設計から製造までの委託先を探している企業の方、ワンストップで高品質を実現する九州店に丸ごと任せてみてください。早速待機電力がどれくらいなのかを見ていきます。今回はこちらのセットアップで実験をしました。なるべく充電器が持っている本来の性能を見たいので、歪みの少ない制限波を出せる交流電源を使っています。そこに電力計と USB 充電器を接続して消費電力、今回の場合ですと待機電力を測定します。では実際にやってみます。電源を入れて今 100V になりましたね。ここに USB 充電器をつなぎます。電力計の表示はこのようになっています。電流がですね、非常に少なくて 0.3mA とかしか流れてないですね。電流のレンジ合わせますか。こんくらいでやりましょう。一番上に有効電力が表示されています。これが USB 充電器で消費されている待機電力ということになります。だいたい 3mW とか 4mW とかそのあたりですね。その下には無効電力が表示されています。一般家庭の場合は無効電力は電気料金とは関係ないので今回は特に気にしません。その下が電流です。これはコンセントから充電器の部分に何アンペア電流が流れているかを表示しています。流れる電流は非常に少ないですね。0.3mA ぐらいでしょうか。このように充電器をただ挿しただけですと電力の値がパラパラして落ち着きませんので、電力の時間平均値を取ることにしました。今回の主役であるベルキンの充電器の待機電力はだいたい 3.3mW というところですね。今回は1種類ではなくて他の充電器との待機電力も比較してみます。アンカー CIO、ユーグリーン、アップルなど有名どころで一見が所有している充電器でどんどん見ていきます。待機電力の測定が終わりました。このような結果となっています。今回測定した全ての充電器が並んでいますが、ベルキンの待機電力は群を抜いて圧倒的に少なく 3.38mW となっています。時点がアップルの 40W 充電器で 18.2mW、その次に CIO の充電器で 38.8mW となっています。一般的な充電器ですと40から 50mW 程度消費するみたいですね。メーカーの味付けなのか、それとも USB 充電器全般に言えることなのかはわかりませんが、充電器のスペックとしての電力が大きくなるほど待機電力も大きくなる傾向にあるように見えます。では次にこの待機電力の少なさが一体どれくらい電気料金に影響を与えるのかを見ていきます。待機電力による年間の電気料金のグラフはこちらです。電気料金の単価は東京電力の料金を参考にします。今回は霧の良い 1kWh あたり40円で計算します。ベルキンの場合は年間で 1.2 円、時点のアップルが 6.4 円です。
そして3番目の CIO が 13.6 円となりました。これを見てみると少なくとも数円から数十円程度の差が出ることがわかります。一見的には待機電力があってもなくても、これくらいなら正直飲み込めるレベルの違いかなと思いました。いろいろ考えてみると、USB 充電器の待機電力よりか、USB 充電器を使っている時の電力変換効率の高い低いの方が効いてくるのではないかと考えています。USB 充電器の電力変換効率とはこの図に書いてある通りです。コンセントから来ている交流電力をどれだけ効率高く USB 充電に使う直流電力に変換できるかを示すものです。電力変換効率の高い USB 充電器であるほど、変換時に充電器本体で発生する電力損失が小さくなり、トータルで必要とする電力も少なくなります。実際充電器の効率がどれくらい効いてくるか簡単な計算を2パターンしてみます。変換効率が 90% の場合と 91% の場合です。まず変換効率が 90% の USB 充電器で 30W の充電を1日30分間、これを365日行うとします。30W30 分というのはスマホを 80% くらい充電するイメージです。変換効率 90% の場合、USB 充電器で発生する電力損失は 3.33W となります。この 3.33W は充電には使えない電力で無駄になっているものです。いろいろ計算すると、充電時の電力損失分の年間の電力量は 0.61kWh となります。電力変換効率が 90% から 91% に上がったとして、先ほどと同じ条件で考えると、USB 充電器で発生する電力損失は 2.97W となります。これの充電時の電力損失分の年間の電力量は 0.54kWh です。これらの数字がどれくらいインパクトがあるのかというのはこのグラフと比べてみるとわかります。このグラフは年間の待機電力量を試算したものです。先ほど計算した充電時に発生する電力損失分の年間の電力量とこのグラフに載っている待機電力分の年間の電力量は実はトントンぐらいの関係となっています。先ほどの計算で効率が 90% から 91% へ 1% 上がると損失分の電力量は 0.07kWh 分少なくなりました。効率上昇によるインパクトはそこまで大きくないことがわかります。このクラスの USB 充電器で効率が 90% 台のところからさらに 1% 上げるというのは実はかなり大変です。効率で見るとたった 1% なんですけど、電力損失で見ると 10% 近く減らさなければいけないからです。ちなみにこの試算では1日30分 30W で充電としましたが、常時数十 W 給電するような使い方ですと待機電力の影響というのはほぼほぼ無視できて、充電中の電力損失や充電器自体の電力変換効率の高さというのが効いてくるようになります。ちなみにベルキンの充電器の効率測定も行っています。縦軸が充電器の電力変換効率です。この数字が高いほど充電器としての性能は高いです。最高効率は 20V 出力時の時に 91.4% でした。このクラスの充電器ですと効率は 91% から 92% 台であることが多いので、ベルキンの効率はまあまあ良いという結果になっています。待機電力を低くするために効率が低くなるみたいなデメリットはないので安心してください。充電器の温度測定も行いました。サーモグラフィーで測定していますが、最高温度は65度程度です。最近の USB 充電器としては標準的な温度上昇です。また、サーマルスロットリングするかの測定も行いました。サーマルスロットリングとは USB 充電器の温度が高くなりすぎるのを防ぐために意図的に出力可能な電力を低くする機能です。このようなセットアップで充電を行い、USB 充電器から出力可能な電力を常時引き出すということをやっています。こちらが実験結果です。横軸が実験を開始してからの経過時間、左の縦軸が USB 充電器の表面温度、右の縦軸が USB 充電器の出力電力です。実験開始直後から出力可能な電力の 67W を出力しています。それと同時に USB 充電器の表面温度も上昇しています。実験開始から20分経過後にサーマルスロットリングが発生しました。この時の表面温度は58度です。サーマルスロットリング後の出力電力は 50W まで低下しました。これは表面温度を高くなりすぎるのを防いだり、あとは USB 充電器内部の回路を守るための動作です。その後も温度上昇を続けて、実験開始から約2時間後に68度で温度は平衡しました。
ここまで実験完了したわけなんですけど、動画編集をしていた時に一つ重要な前提条件を見逃していることに気がつきました。それは何かというと、待機電力の測定では USB ケーブルを挿した状態でやった方が良いのではないかということです。皆さんが実際に使う時を想定してほしいんですけど、充電が終わった後に USB ケーブル抜きますかっていう話ですね。多分ケーブルを抜かないでそのまま差しっぱなしにしている人も多いんじゃないかと思います。ですので USB ケーブルを挿したまま再度待機電力の測定をやってみます。今、ベルキンの充電器で USB ケーブルが刺さっていない状態の待機電力を見ています。先ほどの結果通りだいたい 3mW ぐらいですね。じゃあここに USB ケーブルを挿してみようっていうことです。はい。増えましたね。待機電力はケーブルを挿していない時からだいたい10倍ぐらい増えて 30mW ぐらいになっています。一応このままですね、1時間ぐらい放置してみたのですが、待機電力は特に下がらず、この値のままです。なんというか、見てはいけないものを見てしまったような気がします。ちなみにこれは E マーカーのチップが入っている USB ケーブルです。E マーカーチップが入っていないケーブルもあります。これをつないでみるとどうなるかというと、これは待機電力は増えないんですね。なるほど。まとめると E マーカーチップ入りの USB ケーブルを使うと待機電力0モードには入らなくて E マーカーなしの USB ケーブルを使うと待機電力0モードに突入するという結果になりました。なので使うケーブルによっては待機電力は他の充電器と同じぐらいまで増えるかもということです。その他の USB 充電器についても E マーカー入りのケーブルで測定してみました。こちらが実験結果です。もともとベルキンは 3.3mW の待機電力だったものが USB ケーブルを挿すことで待機電力は約10倍の 32.4mW まで増加してしまいました。多分ケーブルが刺さっていると内部の回路が動作してしまいゼロ待機電力モードから抜けてしまうんでしょうね。その他のもともと待機電力をある程度消費している充電器についてはケーブルのありなしでも待機電力はほとんど変化していませんでした。これはケーブルなしの状態でも内部の回路が動作しているからかと考えられます。なのでこの充電器で待機電力ゼロのメリットを享受したいのであればこういった E マーカーなしのケーブルを使うか、それか使い終わったら毎回 USB ケーブルを抜くことをお勧めします。次はこの充電器の待機電力ゼロモードがあることによるメリット、デメリットです。まずメリットは待機電力がほぼゼロになることですね。3mW と非常に小さく、年間を通してコンセントにつないでいても1円程度の電気代しかかかりません。デメリットは使うケーブルによっては他の充電器と同じくらいの待機電力を消費してしまうことです。これ割と致命的なデメリットかなと思います。商品自体のですね、コンセプトを割と根底から覆すレベルのものかと思います。その他のデメリットについては使っている限りは特に見つからなかったんですけど Amazon のレビューを見てみると装置の構成によっては勝手に待機電力ゼロモードに入ってしまって充電器の出力が止まってしまうという報告もあります。ここまで検証してきて充電器1台あたりの待機電力は大したことないんですけどもみんなが充電器を使っているとその待機電力はやはり膨大なものになっていきます。例えばなんですけどこういった待機電力ゼロモードみたいなものを義務付ければ一つ一つの効果や影響は小さいけど全体として見れば非常に効果のあるものとなります。この充電器の待機電力を減らすというコンセプトとその試みについては非常に高く評価できます。ここからは充電器を分解してどのような仕組みで待機電力を減らしているのかを見ていきます。早速ですが外装を向いてみました。このようになっています。こちらの青色の物体は結構柔らかめのシリコーンっぽい素材でできています。これは多分部品同士を熱結合させるための熱伝導系の材料かと思います。ただ全面に充填されているというわけではなくてこのような充填の具合になっています。USB 端子の裏側の部分を見てみると熱伝導のためと思われるグラファイトシートが貼り付けてありました。ただこのグラファイトシートこのように部品に密着しているわけではありません。この部分を見ても空間が空いてしまっていて熱伝導にはあまり貢献していないんじゃないかなと思います。これが意図したものなのかそれとも意図せずに製造上の問題でこうなってしまったのかは不明です。中身だけ取り出してみました。基板は1、2、3、4の4枚構成となっています。さらに分解していきます。
回路をさらに分解しました。回路構成としては一般的なフライバックコンバーター系の電源です。使われている部品をよく見てみると、実は日本企業のルネサスの半導体が多く使われていることがわかります。ルネサスのこのウェブページにある回路構成ほぼそのままです。主要な半導体部品でどういったものが使われているのかを見ていきます。まずはこちらの MOSFET。2024年にルネサスに買収されたトランスフォームのパワー半導体です。この MOSFET は少し面白い構造をしています。内部的にはノーマリーオフの低電圧シリコン MOSFET とノーマリーオンのギャンヘムトをカスコード接続してノーマリーオフ型のトランジスタとして使えるようにしています。その隣にあるのはルネサス製のフライバックコンバーターコントローラーの IW9870 です。調べてみたところ2021年にルネサスに買収されたダイアログセミコンダクターの製品っぽいです。別の基板のこちら。これは二次側同期整流コントローラーの IW610 です。これもルネサス製ですね。こちらの部品は2018年にルネサスに買収されたインターシルの小高圧コントローラーです。こちらの充電器 USB-C の出力が2つあるわけですが、この2つから異なる電圧を出すときにこの部品が活躍します。最後はこちら USB PD コントローラーの IW780 です。2つあります。こちらもルネサス製ですが、製品の型番的にはもともとはダイアログセミコンダクターの製品っぽいです。この USB 充電器の待機電力が他の充電器と比べてなぜ低いのかを分析しました。待機電力が低い理由はこちらのフライバックコントローラー IC と PD コントローラー IC を組み合わせて USB ケーブルが接続されていない時の USB 充電器の動作を最適化することで待機電力の低減を実現しています。ケーブルが刺さっていない状態では PD コントローラーがそれを検出してフライバックコントローラーが回路全体の動作を低消費電力な状態にします。そうすると回路がほぼ止まっているような状態になるので消費電力、この場合ですと待機電力が非常に低くなるわけです。もちろんスタンバイ状態でもこういった IC 類は電力を消費しますので IC 自体も低消費電力に設計する必要があります。待機電力を低くできる仕組みは分かったんですけど USB ケーブルが刺さっている時に待機電力が増えてしまう問題についても見ていきます。これについてはデータシートをよく見ると分かります。こちらのフライバックコントローラーと PD コントローラーを組み合わせると USB ケーブルが接続されていない状態で待機電力が 5mW 以下になると書いてあります。つまりこの IC の組み合わせであっても USB ケーブルをつなぐことで待機電力ゼロモードから出てしまう可能性があるわけですね。謎が解けました。はい。というわけで、ベルキンの待機電力ゼロの USB 充電器を調査、分解レビューしてきました。待機電力を実際に測定してみると 3mW という結果になりました。これについては、ほぼゼロですね。ただ E マーカー内蔵の USB ケーブルを接続すると待機電力は一般的な USB 充電器と同じくらいまで増えるということも分かりました。待機電力を減らすというコンセプトはエコですし非常に面白い取り組みなので今後こういった USB 充電器が増えると良いなと思いました。今日使った USB 充電器とその他おすすめの USB 充電器については概要欄にリンクがありますので気になる人はぜひチェックしてみてください。というわけでもしこの動画が役に立ちましたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。何か気になることがありましたらぜひコメントも残してみてください。それでは最後まで動画のご視聴ありがとうございました。一見が作ったブレッドボード基板や配線済み LED 製品などの電子工作グッズを販売中です。詳しくは概要欄から。